Quatch and Lyricals! A circle! さて、月に何回かの不定期放送、ファーチャンネルリコーズ、あ、サークル、今日はですね、あの、山龍がいません。山龍いない。山龍がいない。はい。よろしくお願いします。さあ、今日も中西さん、森谷さんに来ていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、毎度、あの、グリーンアイドモンスターね、ちょっとお迎えする前に、毎度聞いてます。森谷さん、今日何やったの？今日ですね。いつものコーナーで。はい、今日は祭日なんですよ。小田原帰ってきて、すぐまた着替えて電車に乗って今藤沢来ました。いや、その鎌倉から来ればいいじゃん。いや、思ったんですけど、微妙な時間ならこれ戻れるなと思って頑張って一回帰って、相変わらずストイックな一日過ごしてますね。いや、すごい疲れちゃったんですけど、湘南ゴールデンエナジー飲んだら全部吹っ飛んでもう回復しました、ね、完璧ですね。いや森さん、みかんの方どうですか？みかん今湘南ゴールド、今年うちすっごい豊作で取れてまして、うん、昨日一昨日は収穫してたんですけど、はい、あの、あと2週間ぐらいで食べ頃になるんで、クラークさん、あの、持ってきてほしそうな顔してるんで、取れた、あの、言い方甘くなったら持ってくるんで、ぜひ食べてください。何も言わずに持ってきていただければいやそうですね、じゃあそういう、次はそうします。持ってきてほしそうな、いやそういう振りかなと思って、すいません。はい、さあ、中西さんです。はい、よろしくお願いします。今日は、はい、ゲストを、そうですね。あ、そうなんですよ。今日今、あの、台湾の友達で一緒に音楽系の仕事やったりとか翻訳とかをやってくれてる、しーちゃんが来てくれてますね。しーちゃん。はい。しーちゃん。はい、はじめまして。台湾から来てるのしーです。よろしくお願いします。日本どうですか？日本よく来るよね。でもね、そうだね、うん、常に来てます。まあ常に来てるよね。私はの第二ふるさとくらい。あ、モンスターです。よろしくお願いします。もう何回も出てるからね。お世話になってます。いただいていいですか？準レギュラー、はい、ありがとうございます。それではクロスが大きいの皆さんに向けて自己紹介お願いします。はい、どうもこんにちは。グリーンアイドモンスターボーカルギターのたまこです。どうじゃ、よろしくお願いします。はい、ドラムのケンタです。お願いします。そして今日不在の山龍。山龍山龍どうしたんですか？山龍はあれですね、今ラーメンあげてますね。え、あお仕事中ですね。はい、世を忍ぶ仮の姿でそうですね、してるんだ。はい、麺あげてますね。頑張ってますよ。じゃあメールも送れないな。どうかね、気がついたら送ってくれるかな。あげながら聞いてるかも。いや、休日のこの時間結構混んでるでしょ。多分忙しいですね。さあ、ということで今日はグリモンのお二人にね、来ていただきましたが、グリモンあれでしょ、はい、イギリス行くんでしょ？そうなんですよ、はい、いや、イギリスのフェスがすごい楽しみ決定しまして、ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。もうだからあれですよ、まあ言うなれば、まあちょっと言い方おかしいかもしれないけど、本場から声がかかったってことじゃないですか。うお、そうですね、ありがたいことに。それはどう、2人はどうですか？どういうふうにあのオファー受けたんですか？あ、もうあちらさん側からのぜひという話をいただいて、来てくださいと、はい、お願いしますと。そうですね。あ、そう、まあ、なんていう感じで。じゃあ、そんな上からじゃない。じゃあ行こうかな、じゃあ行こうかなみたいな。4月ということなんですけども、はい、なんというどこのフェスティバルなんですか？はい、イギリスはマンチェスターの、マンチェスター、はい、うん、マンチェスターパンクフェス、マンチェスターパンクフェスなんですね。はい、パンクバンドがこうバッと集まって、ね、いっぱい集まってみたいな、はい、割とね、今僕サイト見てるんですけど、はい、ね、ちょっともうちょっと頑張った方がいいようなウェブサイトになってるんですよ。それはちょっとね、そこは突っ込まないだけど、もうちょっと頑張る、まあだから中身を見てほしいから、なんか気になっちゃう、心配しちゃうようなサイトでいいのかみたいなところもあるんですけど、結構いろんなバンドが出るっていう感じですね。うん、そうですね、うん、3日間開催されて、はい、で何個かのライブハウスで行うサーキット形式になってるみたいなんですけど、うん、多分相当数のバンドが出るんじゃないかな、うんうん、その中でね、3日間あるうちで、日本のバンドはうち入れて4バンド呼んでいただいてるみたいなんで、しか出ないんだ、はい、すごい。いや、もう日本代表として、日本代表だね。日本代表ですよ、まさに。いきますね、自分たちで大変だ。
ということで、4月のですね、あ、んん、あ、20今こっち見ればいいか、うん、やっぱり心配になるなぁ4月24から26、そうですね、予定になっています。いや楽しみですね、はい、本当にね。ぜひぜひ、あの最新情報などなどは、まあ上げてくれるでしょう。もちろんですくれるでしょう。もちろんです、まあ、あげます。グリモン自身も頑張りますけど、あの中西さんがやってくれると。あ、頑張ります頑張ります。マーケテルとしても、はい、中西さん同行するって感じですか。そうですね、もうもう本当に楽しみです。一緒についていっちゃっていろいろ経験できればなと思ってるんですけど、なんか旅行おじさんの目に。いやー、すいません、なんかちょっと急に目がキランとしちゃいましたね一人だけツーリストみたいな。あ、まあでも、あ、こうやってあの世界を股にかけてこう活動するっていうことで、2020年はどうですか、はい、あのタンコさん、ゲンさん、あのどういう活動にしていこうかなって思ってます。そうですね、さらにまた海外のね、行ける国をどんどん増やしていきたいなと思ってるんですけどね、うん、うん、去年はアメリカとスペインと、うん、韓国行かせてもらったんですけど、うん、まあもっとアジアも攻めたいなっていう気持ちもあるし、ヨーロッパももっとできれば全世界制覇したいなっていう気持ちもあるし、まあ、すごいバチカンにライブハウスがあるかだけはちょっと心配なんですけど、ね、あどういう形でもでもできるでしょ。まあね、ね、もうギターさえあればどこでも歌えるんでね、アンプラグドな感じでやれたら、あのあのね、鳳凰というか、それ無理か、バチカン行かれない限りはやろうかなと思ってますけどね。バチカンの当センターでギター一本で、やばいね、それやばいね、もうそれこそパンクロックだね、パンクロックだね、本当だ、そのものズバリになりそう楽しみですね。ということで4月24から4月26マンチェスターパンクフェスティバルに参加します。日本代表のグレインアイドモンスターを今日お招きしております。さて今日はね、山里さんいませんけれども引っかかりますね。タモさんとケンさんは あれですか、はい、花粉大丈夫ですか。これがね、ここ2人とも花粉症なんですよ。うわあ私なんかボーカルにあるまじきなんですけど、ケアの方法とかお二人どうしてるんですか。鼻うがいがいいって聞いてやったんですけど、ね、やったの、やった、塩水のぬるま湯で鼻うがいをするといいって聞いたんで、はい、私やってみたんですけど、まあいかんせん意志が弱いんで1回でやめました。1回はやってみてどうだったんですか。改善はした。通りは良くなったんですけど、良くはなったけど、痛いし恐怖心が勝ったから怖いよ、ね、みたいな。え、ケンさんも。俺もう完全に市販の薬を飲んで、薬で、そうですね、薬頼りっぱなしですね、うん、目も、はい、鼻もこのシュッシュするやつ、もう片手間に薬中ですね、薬中あ、やばいやばい、しんちゃんの前に生放送だって言って、ぜひね、鼻うがいやったなんていう方からもメッセージいただけると嬉しいです。クロスティングアットマークレビューショーなんだ強だ JP。 今日はグリーンアイドモンスターと一緒にお送りしているファーチャンネルリコースアサークル。さて、グリモンのお二人からですね、ちょっとおすすめの曲なんか聞いてみましょうかね。おすすめの曲、これからちょっと一曲じゃないけど、ちょっとまるっとかけるんだったら何かけますか。あ、グリモンの曲の方がいいですよね。え、他にもちょっと用意してみたんですけど。あ、用意してる。はい。いけるかな。じゃあちょっとパッとパッと僕準備してますので。パッとパッと。やべやべ。あ、あるんですか。はい、ありますあります、はい、以外に。あ、あります。わたわたしちゃった。どうしようどうしよう。いろいろね、あるわけです。ちょちょ、はい、今からかけてくれる予定の曲は何の曲になってるんですか。あ、ですね、うん、今度、3月の17日に、はい、韓国のバンドがジャパンツアーで来てくれるんですけど、はいはいはい、そのバンドの曲を流せたらなと思っているんですが、じゃあいけるかな。ちょっと待ってくださいね。これかな、流れてる、
流れてますね。急遽ですね、これタモコさんの電話かな。あ、はい、タモコさんの電話からおかけ電話見てる人ならね、わかるかもしれませんが、いろんなことが起きてる、そんな今日はフロスティングマンデーでございます。この曲ははい、この曲はそのさっき言いましたけど韓国のバンド、はい、ウィンニングショットというバンドの曲なんですけども、今度ジャパンツアーで3月17日に、横浜に来てくれるんですけれども、はい、超かっこいいメロディックパンクバンドなんで、よかったら皆さん来てくださいなと思っております。お付き合いはどんな感じ？去年の年末に私たちが韓国にライブしに行った時に、対バンさせてもらってすごいかっこよくて、でジャパンツアー決まってるよっていうから、じゃあ一緒にやろうぜみたいな話になって、グリーンエンドモンスターと一緒に横浜でライブをしてくれることになっております。はい、まあ、本当にグリモンの活動を見てると、国境だとか人種だとか、性別だとか関係ないですね。関係ないですね。連覇を見てると本当にいいよなと思いますよ。僕は初めてグリモンの3人とクイーンオブロックのね、あ、はい、PR の時にお会いしましたけど、あの時もね、なんかちょっとこうビビビじゃないけど、グググじゃないけど感じとかやっぱありましたからね。そういうこうファーストインプレッションっていうかね、そういうのがあるから、あ、いろんなところでこう声がかかって、声をかけて、そしてこう融合していくのかなっていうふうに思います。ありがとうございます。流れさんたちもそうでしょ。はい、そうです ね、 ね、はい、もう昔から、はい、ね、長いので、はい、でもね、あんまりね、ハードルを下げるのも僕はね、良くないなってね、日頃思ってるんですよ。付き合いづらい方がちょっとなんか引っかかっていいんじゃないっていう。あ、逆にですか。僕はそんな風に最近思ってます。なんだろう、花粉症になったからかも。デビューしたからちょっと変わっちゃいましたね。誰とでもこう広く浅く付き合っていくっていうことも最近はどうなの、ちょっと考えた方がいいんじゃないなんてことをね、ちょっと思ったりするわけなんですけど、その辺はタモさん、ケンさんどうですか。そうですね、まあうちらパンクロッカーなんで、尖っていこうかなって。あんまりね、お二人ともこう人間的にね、尖った目を見せないというのがいいとこでもあり、それでちょっと考えちゃうかなっていうところもありますけどね。はい、ということで今日はグリーンアイドモンスターお二人と一緒にお送りしております、アッサークル。さあ、この後4月の24日に、マンチェスターパンクフェスティバルがございますが、それまではお二人はどういう活動になっていきますか。そうですね、日本のライブもちょいちょい、さっき言った、3月17日の横浜のイベントをしっかり、はい、ちょびちょびライブが入ってるんでね、ホームページやツイッター等でチェックしてもらえたらなと思っております。はい、ちびちびやってます。僕ね、間違ってた、MPF マンチェスターパンクフェスティバル、はい、ね、2020はすごくいいサイトになってた。あ、違うところ。あ、よかったよかった。2019のこれレビューサイト、ファンサイトなのかな。すごいいいものになってました。ごめんなさい。よかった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 。ごめんなさい。結構見やすい、それぞれのバンドがですね、これなんだろうな、ちょっとこう印象的なアーティストのこうアーティスト写真がね、わっとこう出てくる、一度に見れる、そんなサイトになってますので、ぜひご覧になってください。その中にしっかりとグリモンのね、顔もありますよ。あるよ。いいですね。さあ、中西さん、はい、楽しみにしていらっしゃると思いますが、はい、
すごい楽しみですね。はい、四月。ツアーと、はい、お食べ物でしたっけ。はい、はい、そうですね。そういうのが、はい、あのファージャンルレコーズのね。そうですね。なんか旅をしながらみたいな、はい、でいろいろ楽しもうみたいな、はい、そういうのがいいかなと思ってます。はい、まあでもグリモンがこう声かけられなければマンジュさんに行くこともない。そうそうなんだ、ね。ありがとうございます。僕も忘れないようにしたい。そろそろお別れの時間近づいてきました。今日は初めてゲストに来てくれたしーちゃんから最後に、ね、しーちゃん、一言いただきたいと思います。何言ったらいいんだ。なんだろうね。あ、最近ちょっと YouTube、 しーちゃんから YouTube やってるから YouTube を、 YouTube 頑張ります、うん、そうだね。最近はやっぱりあのボリトンさんの誘っていただいて、あの YouTuber デビュー、多分デビューやっぱりあのもうまあチェックされるなんか、うん、全が一緒になんか羽田空港 の、 あの、あ動画とか撮ったよね。撮りました、うん、なんかちょっとみんな見てから、あ見てください、うん、なんか反応がいいみたい感じで、うん、それでやり続けましょうみたい感じで始めました。はい、はい、しーちゃんで探しても出てこないでしょ。でもあの、まあ、ファーチャンネルの YouTube でチェックしていただければ、はい、ファーチャンネルの YouTube 内の毎週金曜日にこれからどんどん上げていこうかなと。みんな探してください。はい、すいません、はい、お願いします。それでは最後にグリモンの2人から一言ずつメッセージいただきましょう。お願いいたします。わ、一番緊張するやつじゃあ俺から行くかな。お願いします。さあ行け。はい、そうですね、4月にもイギリスマンチェスター行くんで、楽しみだ。皆さん応援あってのグリモンだと思うんで、はい、どうかこれ頑張ろう。これからもですね、はい、変わらず応援してくれたら嬉しいです。お願いします。真面目でしょやっぱり日本代表日本代表さあ残り55秒、タモコさんから55秒で全部まとめよう、はい、どうもグリーンモンスターです。パンクロックやってます。ぜひ聞いてください。よろしく。これだけあと45秒なんだけどいや、あと45秒はもうクラクさんに お返ししようかな、はい、まあぜひあのもうね、なんていうかな、あのライブ行くとね、あの人の良さがにじみ出ちゃうんだけども、あのサウンドはこうやってもうほんとギリギリとんがってる、そんなグリーンアイドルモンスターズ、この後もぜひ皆さん応援よろしくお願いします。そして4月24からの、マンチェスターパンクフェスティバル MPF のサイトもしっかりチェック。これ YouTube ライブとかやってくんないのかな。あ、私たちがやります。じゃあ森田先生お願いします。あ大きな大きな仕事がそのために行くってことそのためにそうですね。テンプレパーチャンネルリコーズアサーグル、今日はグリモンのお二人とお送りしました。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。